今回は中島敦氏の三月期他を朗読します。老政の李朝は博学才栄、天保の末年、若くして名を古坊に連ね、ついで江南院に干せられたが、性見解自ら頼むところすこぶる厚く、千里に甘んずるを潔しとしなかった。幾ばくもなく官を退いた後は、古山閣略に帰がし、人と交わりを立ってひたすら思索にふけった。狩りとなって長く膝を俗悪な大官の前に屈するよりは、歯科としての名を死後百年に残そうとしたのである。しかし文明は容易に上がらず、生活は日を追うて苦しくなる。李朝はようやく焦燥に駆られてきた。この頃からその要望も小国となり、肉落ち骨ひいで、眼光のみいたずらに軽軽として、かつて紳士に登大した頃の豊胸の美少年の面影はどこに求めようもない。数年の後、貧窮に耐えず、妻子の移植のためについに節を駆使して、再び東へ赴き、一地方管理の職を奉ずることになった。一方、これは己の修行に半ば絶望したためでもある。かつての同輩はすでに遥か高位に進み、彼が昔鈍物として滋賀にもかけなかったその連中の加盟を廃さねばならぬことが、往年の春祭李朝の自尊心をいかに傷つけたかは想像に難くない。彼は往々として楽しまず、狂敗の性はいよいよ抑えがたくなった。一年の後、紅葉で旅に出、女水のほとりに宿った時、ついに発狂した。ある夜半、急に顔色を変えて寝床から起き上がると、何か訳のわからぬことを叫びつつ、そのまま下に飛び降りて闇の中へ駆け出した。彼は二度と戻ってこなかった。付近の山野を捜索しても何の手がかりもない。その後、李朝がどうなったかを知る者は誰もなかった。翌年、監察御史、陳雲の遠さんという者、勅命を奉じて霊南に仕えし、道に正午の地に宿った。次の朝、まだ暗いうちに出発しようとしたところ、エキリが言うことに、これから先の道に人食いドラが出るゆえ、旅人は白昼でなければ通れない。今はまだ朝が早いから、今少し待たれたがよろしいでしょうと。エンさんはしかし、共回りの多勢なのを頼み、エキリの言葉を退けて出発した。残月の光を頼りに林中の装置を通って行ったとき、果たして一匹の猛虎が草むらの中から踊り出た。虎はあわや縁さんに踊りかかるかと見えたが、たちまち身を翻して元の草むらに隠れた。草むらの中から人間の声で、危ないところだったと繰り返しつぶやくのが聞こえた。その声に縁さんは聞き覚えがあった。恐怖のうちにも彼はとっさに思い当たって叫んだ。その声は、我が友、李朝氏ではないか。縁さんは、李朝と同年に紳士の台に上り、友人の少なかった李朝にとっては最も親しい友であった。温和な縁さんの性格が、俊俏な李朝の政情と衝突しなかったためであろう。草むらの中からは、しばらく返事がなかった。忍び泣きかと思われるかすかな声が時々漏れるばかりである。ややあって、低い声が答えた。いかにも、自分は老政の李朝である、と。エンさんは恐怖を忘れ、馬から降りて草むらに近づき、懐かしげに休活を除した。そしてなぜ草むらから出てこないのかと問うた。李朝の声が答えて言う。自分は今や衣類の身となっている。どうしておめおめと友の前に浅ましい姿をさらせようか。かつまた自分が姿を現せば、必ず君に威風権限の情を起こさせるに決まっているからだ。しかし今はからずも共に会うことを得て、忌憚の念をも忘れるほどに懐かしい。どうかほんのしばらくでいいから、我が醜悪な今の外形を厭わず、
かつて君の友李朝であったこの自分と話を交わしてくれないだろうか。後で考えれば不思議だったが、その時エンさんはこの超自然の怪異を実に素直に受け入れて少しも怪しもうとしなかった。彼は部下に命じて行列の進行を止め、自分は草むらの傍らに立って見えざる声と対談した。都の噂、旧友の消息、エンさんが現在の地位、それに対する李朝の祝辞、青年時代に親しかった者同士のあの隔てのない誤調でそれらが語られた後、エンさんは李朝がどうして今の身となるに至ったかを尋ねた。総中の声は次のように語った。今から一年ほど前、自分が旅に出て助水のほとりに泊まった夜のこと、一睡してからふと目を覚ますと、戸外で誰かが我が名を呼んでいる。声に応じて外へ出てみると、声は闇の中からしきりに自分を招く。覚えず自分は声を追うて走り出した。無我夢中でかけていくうちに、いつしか道は山林に入り、しかも知らぬ間に自分は左右の手で地を掴んで走っていた。何か体中に力が満ち満ちたような感じで、軽々と岩石を飛び越えていった。気がつくと手先や肘のあたりに毛を生じているらしい。少し明るくなってから谷川に臨んで姿を映してみると、すでに虎となっていた。自分は初め目を信じなかった。次にこれは夢に違いないと考えた。夢の中でこれは夢だぞと知っているような夢を自分はそれまでに見たことがあったから。どうしても夢でないと悟らねばならなかったとき、自分は呆然とした。そうして恐れた。全くどんなことでも起こりうるのだと思うて深く恐れた。しかしなぜこんなことになったのだろう。わからぬ。全く何事も我々にはわからぬ。理由もわからずに押し付けられたものをおとなしく受け取って、理由もわからずに生きていくのが我々生き物の定めだ。自分はすぐに死を思う。しかしその時、目の前を一匹のウサギが駆けすぎるのを見た途端に、自分の中の人間はたちまち姿を消した。再び自分の中の人間が目を覚ました時、自分の口はウサギの血にまみれ、あたりにはウサギの毛が散らばっていた。これが虎としての最初の経験であった。それ以来、今までにどんな所業をし続けてきたか、それは到底語るに忍びない。ただ一日のうちに必ず数時間は人間の心が返ってくる。そういう時にはかつての日と同じく人語も操れれば、複雑な思考にも耐えうるし、軽所の将句をそらんずることもできる。その人間の心で虎としての己の残虐な行いの後を見、己の運命を振り返る時が最も情けなく恐ろしく憤おろしい。しかしその人間に帰る数時間も、日を経るに従って次第に短くなっていく。今まではどうして虎などになったかと怪しんでいたのに、この間ひょいと気がついてみたら、俺はどうして以前人間だったのかと考えていた。これは恐ろしいことだ。今少し経てば、俺の中の人間の心は獣としての習慣の中にすっかり埋もれて消えてしまうだろう。ちょうど古い宮殿の礎が次第に土砂に埋没するように。そうすればしまいに俺は自分の過去を忘れ果て、一匹の虎として狂い回り、今日のように道で君と出会っても友と認めることなく、君を先狂おうて何の悔いも感じないだろう。一体獣でも人間でも元は何か他のものだったんだろう。はじめはそれを覚えているが、次第に忘れてしまい、はじめから今の形のものだったと思い込んでいるのではないか。いや、そんなことはどうでもいい。俺の中の人間の心がすっかり消えてしまえば、おそらくその方が俺は幸せになれるだろう。だのに俺の中の人間はそのことをこの上なく恐ろしく感じているのだ。ああ、全くどんなに恐ろしく悲しく切なく思っているだろう。俺が人間だった記憶のなくなることを。この気持ちは誰にもわからない。誰にもわからない。俺と同じ身の上になったものでなければ。ところでそうだ。俺がすっかり人間でなくなってしまう前に、一つ頼んでおきたいことがある。
縁さんはじめ一行は息を呑んで、総中の声の語る不思議に聞き入っていた。声は続けて言う。他でもない。自分は元来詩人として名をなすつもりでいた。しかも行未だならざるにこの運命に立ち至った。かつて作るところの詩数百編、もとよりまだ世に行われておらぬ。遺構の所在ももはやわからなくなっていよう。ところでそのうち、今もなお希少せるものが数十はある。これを我がために伝録していただきたいのだ。何もこれによって一人前の詩人面をしたいのではない。作の構説は知らず、とにかく算を破り心を狂わせてまで自分が生涯それに執着したところのものを一部なりとも後代に伝えないでは死んでも死にきれないのだ。縁さんは部下に命じ、筆を取って総中の声に従って書き取らせた。李朝の声は草むらの中から朗々と響いた。長短およそ30編、拡張項が、異種択一、一読して作者の才の非凡を思わせるものばかりである。しかし縁さんは感嘆しながらも漠然と次のように感じていた。なるほど、作者の素質が第一流に属するものであることは疑えない。しかしこのままでは第一流の作品となるのには、どこか非常に微妙な点において欠けるところがあるのではないかと。九死を吐き終わった李朝の声は突然調子を変え、自らをあざけるがごとくに言った。恥ずかしいことだが、今でも、こんな浅ましい身となり果てた今でも俺は、己の詩集が長安風流人士の机の上に置かれている様を夢に見ることがあるのだ。岩窟の中に横たわって見る夢にだよ。笑ってくれ、詩人になり損なって虎になった哀れな男。縁さんは昔の青年李朝の自嘲癖を思い出しながら悲しく聞いていた。そうだ、お笑い草ついでに今の思いを即席の詩に述べてみようか。この虎の中にまだかつての李朝が生きている印に。縁さんはまた狩りに命じてこれを書き取らせた。その詩に言う。たまたま教室によって種類となる。再観愛よって逃るべからず。今日僧が誰かあえて適せぬ。当時成績ともに相たがし。我異物となる方々のもと、君すでに蝶に乗りて帰省後なり。この夕べ計算明月に対し、嘲笑をなさずしてただ功をなす。時に残月、光冷ややかに、白露は地に茂く。樹冠を渡る霊風はすでに暁の近きを告げていた。人々はもはや事の奇異を忘れ、祝然としてこの詩人の発行を嘆じた。李朝の声は再び続ける。なぜこんな運命になったかわからぬと宣告は言ったが、しかし考えようによれば、思い当たることが全然ないでもない。人間であった時俺は努めて人との交わりを避けた。人々は俺を虚豪だ、尊大だと言った。実はそれがほとんど羞恥心に近いものであることを人々は知らなかった。もちろんかつての教頭の記載と言われた自分に自尊心がなかったとは言わない。しかしそれは臆病な自尊心とでも言うべきものであった。俺は死によって名をなそうと思いながら、進んで死についたり、求めて死友と交わって切磋琢磨に努めたりすることをしなかった。かといってまた俺は俗物の間にごすることも潔しとしなかった。共に我が臆病な自尊心と尊大な羞恥心とのせいである。己の玉にあらざることを恐れるがゆえに、あえてコックして磨こうともせず、また己の玉なるべきを半ば信ずるがゆえに、ろくろくとして河原にごすることもできなかった。俺は次第に世と離れ、人と遠ざかり、憤懣と残意とによってますます己の内なる臆病な自尊心を買い太らせる結果になった。人間は誰でも猛獣使いであり、その猛獣に当たるのが各人の正常だという。俺の場合、この尊大な羞恥心が猛獣だった。虎だったのだ。これが俺を損ない、妻子を苦しめ、友人を傷つけ、果ては己の外形を格のごとく
内心にふさわしいものに変えてしまったのだ。今思えば全く俺は己の持っていたわずかばかりの才能を空飛してしまったわけだ。人生は何事をもなさぬにはあまりに長いが、何事かをなすにはあまりに短いなどと口先ばかりの稽古を論じながら、事実は才能の不足を暴露するかもしれないとの卑怯な危惧と、コックを厭う怠惰とが俺の全てだったのだ。俺よりもはるかに乏しい才能でありながら、それを僭越に磨いたがために堂々たる鹿となった者がいくらでもいるのだ。虎となり果てた今、俺はようやくそれに気がついた。それを思うと俺は今も胸を焼かれるような悔いを感じる。俺にはもはや人間としての生活はできない。たとえ今俺が頭の中でどんな優れた詩を作ったにしたところで、どういう手段で発表できよう。まして俺の頭は日ごとに虎に近づいていく。どうすればいいのだ。俺の空飛された過去は、俺はたまらなくなる。そういう時俺は向こうの山の頂の岩に登り、空谷に向かって吠える。この胸を焼く悲しみを誰かに訴えたいのだ。俺は昨夕もあそこで月に向かって吠えた。誰かにこの苦しみが分かってもらえないかと。しかし獣どもは俺の声を聞いてただ恐れひれ伏すばかり。山も木も月も露も一匹の虎が怒り狂ってたけっているとしか考えない。天に踊り地に伏して嘆いても誰一人俺の気持ちを分かってくれるものはない。ちょうど人間だった頃、俺の傷つきやすい内心を誰も理解してくれなかったように、俺の毛皮の濡れたのは夜露のためばかりではない。ようやくあたりの暗さが薄らいできた。この間を伝ってどこからか行革が悲しげに響き始めた。もはや別れを告げねばならぬ、酔わねばならぬ時が、虎に帰らねばならぬ時が近づいたからと李朝の声が言った。だがお別れする前にもう一つ頼みがある。それは我が妻子のことだ。彼らはまだ格略にいる。もとより俺の運命については知るはずがない。君が南から帰ったら俺はすでに死んだと彼らに告げてもらえないだろうか。決して今日のことだけは明かさないでほしい。厚かましいお願いだが、彼らの孤弱を憐れんで、今後とも道途に祈祷することのないように計らっていただけるならば、自分にとって恩公これに過ぎたるはない。言い終わって、総中から慟哭の声が聞こえた。縁もまた涙を浮かべ、喜んで李朝の意に添いたい胸を答えた。李朝の声はしかし、たちまちまた先刻の自嘲的な調子に戻っていった。本当はまず、このことの方を先にお願いすべきだったのだ。俺が人間だったなら。飢え凍えようとする妻子のことよりも、己の乏しい修行の方を気にかけているような男だから、こんな獣に身を落とすのだ。そうして付け加えて言うことに、縁さんが霊南からの人には決してこの道を通らないでほしい。その時には自分が酔っていて友を認めずに襲いかかるかもしれないから。また今別れてから前方百歩のところにあるあの丘に登ったら、こちらを振り返って見てもらいたい。自分は今の姿をもう一度お目にかけよう。優に誇ろうとしてではない。我が醜悪な姿を示して、もって再びここを過ぎて自分に会おうとの気持ちを君に起こさせないためであると。縁さんは草むらに向かって年頃に別れの言葉を述べ、馬に上がった。草むらの中からはまた耐えざるがごとき悲求の声が漏れた。縁さんも幾度か草むらを振り返りながら涙のうちに出発した。一行が丘の上に着いたとき、彼らは言われた通りに振り返って先ほどの林間の装置を眺めた。たちまち一匹の虎が草の茂みから道の上に踊り出たのを彼らは見た。虎はすでに白く光を失った月を仰いで、
二子へ三子へ奉公をしたかと思うと、また元の草むらに踊り入って、再びその姿を見なかった。趙の簡単の都に住む紀章という男が、天下第一の弓の名人になろうと志を立てた。己の師と頼むべき人物を物色するに、当今弓矢を取っては、名手比叡に及ぶものがあろうとは思われる。百歩を隔てて流用を得るに百発百中するという達人だそうである。紀章ははるばる比叡を訪ねてその門に入った。比叡は、新入りの門人に、まず瞬きせざることを学べと命じた。紀章は家に帰り、妻の旗織台の下に潜り込んで、そこに仰向けにひっくり返った。目とすれすれに招きがせわしく上下往来するのをじっと瞬かずに見つめていようという工夫である。理由を知らない妻は大いに驚いた。第一、妙な姿勢を妙な角度から夫に覗かれては困るという。嫌がる妻を紀章は叱りつけて、無理に旗を折り続けさせた。来る日も来る日も彼はこのおかしな格好で、瞬きせざる修練を重ねる。二年の後には、慌ただしく応変する招きがまつげをかすめても、耐えて瞬くことがなくなった。彼はようやく旗の下から這い出す。もはや鋭利な霧の先を持ってまぶたを疲れても、瞬きをせぬまでになっていた。不意に火の粉が目に飛び入ろうとも、目の前に突然灰神楽が立とうとも、彼は決して目をパチつかせない。彼のまぶたはもはやそれを閉じるべき筋肉の使用法を忘れ果て、夜熟睡している時でも、紀章の目はクワッと大きく見開かれたままである。ついに彼の目のまつげとまつげとの間に小さな一匹の蜘蛛が巣をかけるに及んで、彼はようやく自信を得て、死の比叡にこれを告げた。それを聞いて比叡が言う。まばたかざるのみでは未だ社を授けるに足り。次には見ることを学べ。見ることに熟して、さて章を見ること大のごとく、美を見ること著のごとくなったならば、来たって我に告げるがよいと。紀章は再び家に戻り、肌着の縫い目から白身を一匹探し出して、これを斧が髪の毛を持ってつないだ。そうしてそれを南向きの窓にかけ、終日睨み暮らすことにした。毎日毎日彼は窓にぶら下がった白身を見つめる。はじめもちろんそれは一匹の白身に過ぎない。二三日経っても依然として白身である。ところが十日余り過ぎると気のせいか、どうやらそれがほんの少しながら大きく見えてきたように思われる。三月目の終わりには明らかに蚕ほどの大きさに見えてきた。白身を吊るした窓の外の風物は次第に移り変わる。危機として照っていた春の日はいつか激しい夏の光に変わり、澄んだ秋空を高く雁が渡っていったかと思うと、はや寒々とした灰色の空からみぞれが落ちかかる。紀章は根気よく、毛髪の先にぶら下がった有粉類最旺盛の小節足動物を見続けた。その白身も何十匹となく取り替えられていくうちに、早くも三年の月日が流れた。ある日、ふと気がつくと、窓の白身が馬のような大きさに見えていた。閉めたと、紀章は膝を打ち、表へ出る。彼は我が目を疑った。人は高等であった。馬は山であった。豚は丘のごとく、鳥は上楼と見える。弱弱して家に取って返した紀章は、再び窓際の白身に立ち向かい、遠隔の弓に作法の矢柄をつがえて、これを射れば、矢は見事に白身の真の像を貫いて、しかも白身をつないだ毛さえ切れぬ。紀章は、早速死のもとに赴いてこれを報ずる。比叡は高騰して胸を打ち、初めてでかしたぞと褒めた。そうして直ちに写術の奥義秘伝を余すところなく紀章に授け始めた。目の基礎訓練に5年もかけた甲斐があって、紀章の腕前の上達は驚くほど早い。奥義伝授が始まってから10日の後、試みに紀章が百歩を隔てて流用を射るに、すでに百発百中である。
20日の後、一杯に水をたたえた杯を右肘の上に乗せて号泣を引くに、狙いに狂いのないのはもとより、杯中の水も微動だにしない。一月の後、100本の矢を持って速射を試みたところ、第一子が的に当たれば、続いて飛び来たった第二子は誤たず第一子の矢はずに当たって突き刺さり、さらに間髪を入れず、第三子の矢尻が第二子の矢はずにガッシと食い込む。獅子愛食し、はつはつ愛及んで、後子の矢尻は必ず前子の矢はずに食い入るがゆえに、耐えて地に落ちることがない。瞬くうちに、百本の矢は一本のごとくに相連なり、的から一直線に続いたその最後の矢はずは、なお弦を含むがごとくに見える。傍らで見ていた死の比叡も、思わず、よしと言った。二月の後、たまたま家に帰って妻といさかいをした起床がこれを脅そうとて、烏合の弓に奇鋭の矢をつがえ、きりりと引き絞って妻の目を射た。矢は妻のまつげ三本を生きって彼方へ飛び去ったが、射られた本人は一向に気づかず、瞬きもしないで亭主を罵り続けた。けだし彼の死芸による矢の速度と狙いの精妙さとは、実にこの域にまで達していたのである。もはや死から学び取るべき何者もなくなった起床はある日、ふとよからぬ考えを起こした。彼がその時一人つくづくと考えるには、今や弓を持って己に適すべきものは死の比叡を置いて他にない。天下第一の名人となるためにはどうあっても比叡を除かねばならぬと。密かにその機会を伺っているうちに、一日たまたま荒野において、向こうからただ一人歩み来たる比叡に出会った。とっさに意を決した起床が矢を取って狙いをつければ、その気配を察して比叡もまた弓を取って相応ずる。二人互いにいれば矢はその度に中道にして相当たり、共に地に落ちた。地に落ちた矢が軽陣をもあげなかったのは、両人の技がいずれも真にいっていたからであろう。さて、比叡の矢が尽きたとき、起床の方は、なお一矢を余していた。えたりと勢い込んで起床がその矢を放てば、比叡はとっさに、傍らなる野茨の枝を折り取り、その棘の先端を持って箸と矢尻を叩き落とした。ついに、非謀の遂げられないことを悟った起床の心に、成功したならば決して生じなかったに違いない、道義的残機の念が、この時、忽然として湧き起こった。比叡の方では、また、危機を脱し得た安堵と、己が技量についての満足とが、敵に対する憎しみをすっかり忘れさせた。二人は互いに駆け寄ると、野原の真ん中に愛抱いて、しばし美しい師弟愛の涙にかきくれた。こうしたことを、今日の道義観を持って見るのは当たらない。美食家の性の観光が己の未だ味わったことのない珍味を求めたとき、仲裁の駅画は己が息子を蒸し焼きにしてこれを勧めた。16歳の少年、真の始皇帝は父が死んだその晩に父の愛称を三度襲った。すべてそのような時代の話である。涙に暮れて愛をしながらも、再び弟子がかかる企みを抱くようなことがあっては、はなはだ危ないと思った比叡は、起床に新たな目標を与えて、その気を転ずるにしくはないと考えた。彼はこの危険な弟子に向かっていった。もはや伝うべきほどのことはことごとく伝えた。何時がもしこれ以上この道の運動を極めたいと望むならば、ゆいて西の方太閤の剣によじ、各山の頂を極めよ。そこには寛容老子とて、古今を虚しゅうする指導の大家がおられるはず。老子の技に比べれば我々の社のごときはほとんど人に類する。何時の師と頼むべきは、今は寛容師のほかにあるまいと。起床はすぐに西に向かって旅立つ。その人の前に出ては我々の技のごとき仁義に等しいといった死の言葉が彼の自尊心に応える。もしそれが本当だとすれば、天下第一を目指す彼の望みもまだまだ前途ほど遠いわけである。
己が技が仁義に類するかどうか、とにもかくにも早くその人に会って腕を比べたいと焦りつつ、彼はひたすらに道を急ぐ。穴裏を破り、すねを傷つけ、奇岩をよじ山道を渡って、一月の後に彼はようやく目指す山天にたどり着く。気を立つ気象を迎えたのは、羊のような柔和な目をした、しかしひどくよぼよぼのじいさんである。年齢は100歳をも超えていよう。腰の曲がっているせいもあって、白前は歩くときも地に引きずっている。相手がツンボかもしれぬと、大声に慌ただしく気象は来意を告げる。己が技のほどを見てもらいたい胸を述べると、焦り立った彼は相手の返事をも待たず、いきなり背に覆った洋館魔金の弓を外して手に取った。そうして、石穴の矢をつがえると、檻から空の高くを飛び過ぎてゆく渡り鳥の群れに向かって狙いを定める。するなりに応じて一戦たちまち5羽の大鳥が鮮やかに壁空を切って落ちてきた。一通りできるようじゃなと老人が穏やかな微笑を含んで言う。だがそれは所詮者の者というもの。交換未だ不者の者を知らぬと見える。むっとした気象を導いて、老隠者は、そこから200歩ばかり離れた絶壁の上まで連れてくる。脚下は文字通りの屏風のごとき、壁立千仞。遥か真下に糸のような細さに見える渓流をちょっと覗いただけで、たちまちめまいを感ずるほどの高さである。その断崖から半ば宙に乗り出した奇跡の上に、つかつかと老人は駆け上り、振り返って気象に言う。どうじゃ。この石の上で宣告の技を今一度見せてくれぬか。今さら引っ込みもならぬ。老人と入れ替わりに気象がその石を踏んだとき、石はかすかにぐらりと揺らいだ。強いて気を励まして矢をつがえようとすると、ちょうど崖の端から小石が一つ転がり落ちた。その行方を目で追ったとき、覚えず気象は石上に伏した。足はわなわなと震え、汗は流れて首筋まで至った。老人が笑いながら手を差し伸べて彼を石から下ろし、自ら代わってこれに乗ると、では、社というものをお目にかけようかなと言った。まだ動機が収まらず青ざめた顔をしてはいたが、気象はすぐに気がついていった。しかし、弓はどうなさる、弓は。老人は素手だったのである。弓？と老人は笑う。弓矢のいるうちはまだ射の射じゃ。不射の射には、右筆の弓も、縮身の矢もいらん。ちょうど彼らの真上、空の極めて高いところを一羽の飛びが悠々と輪を描いていた。その五馬粒ほどに小さく見える姿をしばらく見上げていた観陽が、やがて見えざる矢を無形の弓につがえ、満月のごとくに引き絞ってひょうと放てば、見よ。飛びは羽ばたきもせず中空から石のごとくに落ちてくるではないか。気象は立然とした。今にして初めて芸道の深淵を覗き得た心地であった。9年の間、気象はこの老名人のもとに留まった。その間、いかなる修行を積んだものやら、それは誰にもわからぬ。9年経って山を降りてきたとき、人々は気象の顔つきの変わったのに驚いた。以前の負けず嫌いな精悍な面魂はどこかに影を潜め、何の表情もない、デクのごとく、愚者のごとき要望に変わっている。久しぶりに旧師の比叡を訪ねたとき、しかし比叡は、この顔つきを一見すると感嘆して叫んだ。これでこそ初めて天下の名人だ。我らのごとき足元にも及ぶものでないと。感嘆の都は天下一の名人となって戻ってきた気象を迎えて、やがて眼前に示されるに違いないその妙義への期待に湧き返った。ところが、気象は一向にその要望に応えようとしない。いや、弓さえ耐えて手に取ろうとしない。山に入るときに携えていった洋館魔金の弓もどこかへ捨ててきた様子である。
その訳を尋ねた一人に答えて、貴匠は物上に言った。死はなすなく、資源は源を去り、死者はいることなしと。なるほどと、至極物分かりのいい簡単の都人士はすぐに合点した。弓を取らざる弓の名人は彼らの誇りとなった。貴匠が弓に触れなければ触れないほど、彼の無敵の評判はいよいよ喧伝された。様々な噂が人々の口から口へと伝わる。毎夜三更を過ぎる頃、貴匠の家の屋上で何者の立てるとも知れぬ譲るの音がする。名人の内に宿るシャドウの神が主人公の眠っている間に体内を抜け出し、妖魔を払うべく鉄章を守護に当たっているのだという。彼の家の近くに住む一商人は、ある夜貴匠の家の上空で、雲に乗った貴匠が珍しくも弓を手にして、古の名人、ゲイと妖勇気の二人を相手に腕比べをしているのを確かに見たと言い出した。その時三名人の放った矢は、それぞれ夜空に青白い光棒を引きつつ、三宿と天狼星との間に消え去ったと。貴匠の家に忍び入ろうとしたところ、塀に足をかけた途端に一同の殺気が新刊とした家の中から走り出て、まともに額を打ったので、覚えず外に転落したと白状した盗賊もある。次来、邪心を抱く者どもは彼の住居の十兆四方は避けて回り道をし、賢い渡り鳥どもは彼の家の上空を通らなくなった。雲と立ち込める名声のただ中に名人貴匠は次第に老いてゆく。すでに早く社を離れた彼の心はますます孤胆虚勢の域に入っていったようである。デクのごとき顔はさらに表情を失い、語ることも稀となり、ついには呼吸の有無さえ疑われるに至った。すでに我と彼との別。是と人の分を知ら、目は耳のごとく、耳は鼻のごとく、鼻は口のごとく思われるというのが、老名人晩年の十回である。寛陽氏の元を辞してから40年の後、貴匠は静かに、誠に煙のごとく静かに世を去った。その40年の間、彼は耐えて舎を口にすることがなかった。口にさえしなかったくらいだから、弓矢を取っての活動などあろうはずがない。もちろん、寓話作者としては、ここで老名人に当美の大活躍をさせて、名人の真に名人たるゆえんを明らかにしたいのは山々ながら、一方また何としても古書に記された事実を曲げるわけにはいかぬ。実際老後の彼についてはただ無意にして貸したとばかりで、次のような妙な話の他には何一つ伝わっていないのだから。その話というのは彼の死ぬ 1、2年前のことらしい。ある日老いたる貴匠が知人のもとに招かれていったところ、その家で一つの器具を見た。確かに見覚えのある道具だが、どうしてもその名前が思い出せぬし、その用途も思い当たらない。老人はその家の主人に尋ねた。それは何と呼ぶ品物で、また何に用いるのかと。主人は客が冗談を言っているとのみ思って、にやりととぼけた笑い方をした。老貴匠は真剣になって再び尋ねる。それでも相手は曖昧な笑みを浮かべて、客の心を剥がりかねた様子である。三度貴匠が真面目な顔をして同じ問いを繰り返したとき、初めて主人の顔に驚愕の色が現れた。彼は客の目をじっと見つめる。相手が冗談を言っているのでもなく、気が狂っているのでもなく、また自分が聞き違いをしているのでもないことを確かめると、彼はほとんど恐怖に近い狼狽を示して、どもりながら叫んだ。ああ、風刺が、ここ無双の社の名人たる風刺が弓を忘れ果てられたとや。ああ、弓という名もその使い道も。その後当分の間、
簡単の都では、画家は絵筆を隠し、学人は質の弦を断ち、交渉は菊を手にするのを恥じたということである。炉の宿村廟がまだ若かった頃、乱を避けて一時征に走ったことがある。道に炉の北境高層の地で一尾符を見た。にわかに年頃となり、一夜を共に過ごして、さて翌朝を別れて征に入った。征に落ち着き、大夫国司の娘をめとって二次をあげるに及んで、かつての炉房一夜のちぎりなどはすっかり忘れ果ててしまった。あるよ、夢を見た。あたりの空気が重苦しく立ち込め、不吉な予感が静かな部屋の中を漁している。突然音もなく部屋の天井が下降し始める。極めて徐々に、しかし極めて確実に、それは少しずつ降りてくる。一刻ごとに部屋の空気が濃く淀み、呼吸が困難になってくる。逃げようともがくのだが、体は寝床の上に仰向いたままどうしても動けない。見えるはずはないのに、天井の上を真っ黒な天が盤石の重さで押し付けているのがはっきりわかる。いよいよ天井が近づき、耐え難い重みが胸を圧したとき、ふと横を見ると、一人の男が立っている。恐ろしく色の黒い、背むしで、目が深くくぼみ、獣のように突き出た口をしている。全体が真っ黒な牛によく似た感じである。ぎゅー、我を助けよと思わず救いを求めると、その黒い男が手を差し伸べて、上からのしかかる無限の重みを支えてくれる。それからもう一方の手で胸の上を軽く撫でてくれると、急に今までの圧迫感がなくなってしまった。ああ、よかったと思わず口に出したとき、目が覚めた。翌朝、従者下僕らを集めていちいち調べてみたが、夢の中の牛男に似た者は誰もいない。その後も聖の都に出入りする人々についてそれとなく気をつけてみるが、それらしい人相の男には絶えて出会わない。数年後、再び故国に政変が起こり、宿村廟は家族を聖に残して急遽帰国した。後、大夫として炉の町に立つに及んで、初めて妻子を呼ぼうとしたが、妻はすでに聖の大夫何がしと通じていて、一向夫のもとに来ようとはしない。結局、西、毛平、中人だけが父のところへ来た。ある朝、一人の女が、肘を手土産に訪ねてきた。はじめ宿村の方ではすっかり見忘れていたが、話していくうちにすぐ分かった。十数年前、生へ逃れる道すがら、高層の地でちぎった女である。一人かと尋ねると、せがれを連れてきているという。しかもあの時の宿村の子だというのだ。とにかく前に連れてこさせると宿村はあっと声に出した。色の黒い、目のくぼんだ。セムシなのだ。夢の中で己を助けた黒い牛男にそっくりである。思わず口の中でギューと言ってしまった。するとその黒い少年が驚いた顔をして返事をする。宿村は一層驚いて少年の名を問えば、ギューと申しますと答えた。母子ともに即刻引き取られ、少年は呪、胡椒の一人に加えられた。それゆえ、長寿ての地も、この牛に似た男は、寿牛と呼ばれるのである。要望に似合わず、古才の利く男で、すこぶる役には立つが、いつも陰鬱な顔をして、少年仲間の戯れにも加わらぬ。主人以外の者には笑顔一つ見せない。宿村にはひどく可愛がられ、長寿ては宿村家の家政一切の切り回しをするようになった。目のくぼんだ、口の突き出た黒い顔は、ごくたまに笑うとひどく滑稽な愛嬌に富んだものに見える。こんなひょうきんな顔つきの男に悪巧みなぞできそうもないという印象を与える。目上の者に見せるのはこの顔だ。仏頂面をして考え込む時の顔は、ちょっと人間離れのした怪奇な残忍さを呈する。采配の誰彼が恐れるのはこの顔だ。意識しないでも自然にこの二つの顔の使い分けができるらしい。宿村廟の信任は無限であったが、後継ぎに直そうとは思っていない。秘書ないし執事としては無類と考えているが、
炉の名家の当主とは、その人品からしてもちょっと考えにくいのである。授乳ももちろんそれは心得ている。宿村の息子たち、ことに生から迎えられた、孟兵、中人の二人に向かっては、常に隠忍を極めた態度をとっている。彼らの方では、幾分の不気味さと多分の軽蔑とをこの男に感じているだけだ。父の長の厚いのに対して嫉妬を覚えないのは、人柄の相違というものに自信を持っているからであろう。炉の上皇が死んで、若い将校の代となる頃から、宿村の健康が衰え始めた。旧友というところへ狩りに行った帰りに悪寒を覚えて寝ついてからは、ようやく足腰が立たなくなってくる。病中の身の回りの世話から、病床よりの命令の伝達に至るまで、一切は授乳一人に任せられることになった。授乳の孟兵らに対する態度はしかし、いよいよ減り下ってくる一方である。宿村が寝つく以前に、長子の孟兵のために金をいさせることに決め、その時に言った。お前はまだこの国の諸大夫と近づきになっていないから、この金が出来上がったら、その祝いを兼ねて諸大夫を供応するがよろしかろうと。明らかに孟兵を相続者と決めての話である。宿村が病に伏してからようやく金が出来上がった。孟兵はかねて話のあった宴会の日取りの都合を父に聞こうとして、授乳にその旨を通じてもらった。特別の事情がない限り、授乳の他は誰一人病室に出入りできなかったのである。授乳は孟兵の頼みを受けて病室に入ったが、宿村には何事も取り次がない。すぐ外へ出てきて孟兵に向かい、主君の言葉としてデタラメな日にちを指定する。指定された日に孟兵は賓客を招き盛んに供応して、その座で初めて新しい鐘を打った。病室でその音を聞いた宿村が怪しんで、あれは何だと聞く。孟兵の家で鐘の完成を祝う宴が催され、多数の客が来ている旨を授乳が答える。俺の許しも得ないで勝手に相続人面をするとは何事だと病人が顔色を変える。それに客の中には姓にいる孟兵殿の母上の関係の方々もはるばる見えているようですと授乳が付け加える。不義を働いたかつての妻の話を持ち出すと、いつも宿村の機嫌がみるみる悪くなることをよく承知しているのだ。病人は怒って立ち上がろうとするが、授乳に抱き止められる。体に触ってはいけないというのである。俺がこの病でてっきり死ぬものと決めてかかって、もう勝手な真似を始めたのだなとはがみをしながら、宿村は授乳に命ずる。構わぬ。ひっ捕らえて牢に入れろ。抵抗するようなら撃ち殺してもよろしい。宴が終わり、若い宿村家の後継ぎは心よく諸賓客を送り出したが、翌朝はすでに死体となって家の裏やぶに捨てられていた。孟兵の弟中人は将校の近似何がしと親しくしていたが、一日友を皇宮の中に訪ねたとき、たまたま皇の目に留まった。二言見事その家紋に応えているうちに気に入られたと見え、帰りには親しく玉環を賜った。おとなしい青年で、親にも告げずに身に帯びては悪かろうと、授乳を通じて病婦にその名誉の事情を告げ玉環を見せようとした。牛は玉環を受け取って家に入ったが、宿村には示さない。中人が来たということさえ話さぬ。再び外に出てきて言った。父上には大変お喜びですぐにも身につけるようにとのことでしたと。中人はそこで初めてそれを身に帯びた。数日後、授乳が宿村に進める。すでに孟兵がない以上、中人を後継ぎに立てることは決まっているゆえ、今から主君将校にお目通りさせてはいかん。宿村が言う。いや、まだそれと決めたわけではないから、今からそんな必要はない。しかし、と牛が言葉を返す。父上のおぼし飯はどうあろうと、息子の方では勝手にそう決め込んで、もはや直接君校にお目通りしていますよ。そんな馬鹿なことがあるはずはないという宿村に、それでも近頃中人が、君校から拝領したという玉環を帯びていることは確かですと牛が受け合う。早速中人が呼ばれる。果たして玉環を帯びている。皇からの頂き物だという。
父は効かぬ体を床の上に起こして怒った。息子の弁解は何一つ聞かれず、すぐにその場を退いて謹慎せよと言う。その夜、忠臣は密かに征に走った。病が次第に熱くなり、装備の問題として真剣に跡継ぎのことを考えねばならなくなったとき、宿村病はやはり忠臣を呼ぼうと思った。授乳にそれを命ずる。命を受けて出ては行ったが、もちろん征にいる忠臣に使いを出しはしない。早速忠臣のもとへ使いを使わしたが、非道なる父のところへは二度と戻らぬという返事だったと復命する。この頃になってようやく宿村にも、この謹慎に対する疑いが湧いてきた。汝の言葉は真実かと、きっとして聞き返したのはそのためである。どうして私が偽りなど申しましょうと答える授乳の唇の端が、その時あざけるように歪んだのを病人は見た。こんなことはこの男が屋敷に来てから全く初めてであった。カッとして病人は起き上がろうとしたが力がない。すぐ打ち倒れる。その姿を上から黒い牛のような顔が今度こそ明瞭な部別を浮かべて冷然と見下ろす。采配や部下にしか見せなかったあの残忍な顔である。家人や他の近親を呼ぼうにも、今までの習慣でこの男の手を経ないでは誰一人呼べないことになっている。その夜、病太夫は殺した孟兵のことを思って悔し泣きに泣いた。次の日から残酷な所作が始まる。病人が人に接するのを嫌うからとて、食事は全部の者が自室まで運んでおき、それを授乳が病者の陳頭に持ってくるのが習わしであったのを、今やこの寺社が病人に食を勧めなくなったのである。差し出される食事はことごとく自分が食らってしまい、殻だけをまた出しておく。全部の者は宿村が食べたことと思っている。病人が飢えを訴えても、牛男は黙って冷笑するばかり。返事さえもはやしなくなった。誰に助けを求めようにも、宿村には耐えて手段がないのである。たまたまこの家の最たる屠雪が見舞いに来た。病人は屠雪に向かって授乳の仕打ちを訴えるが、日頃の信任を承知している屠雪は冗談と考えて点で取り合わない。宿村がなおもあまり真剣に訴えると、今度は病熱のため心身が錯乱したのではないかといぶかる風である。授乳もまた横から屠雪に目配せして、頭の枠乱した描写にはつくづく困り果てたという表情を見せる。しまいに病人は苛立って涙を流しながら、痩せ衰えた手で傍らの剣を刺し、屠雪に、これであの男を殺せ、殺せ早くと叫ぶ。どうしても自分が強者としてしか扱われないことを知ると、宿村は衰え切った体を震わせて号泣する。屠雪は牛と目を見合わせ、眉をしかめながら、そっと部屋を出る。客が去ってから初めて、牛男の顔に得体の知れぬ笑みがかすかに浮かぶ。飢えと疲れの中に泣きながら、いつか病人はうとうとして夢を見た。いや、眠ったのではなく、幻覚を見ただけかもしれぬ。重苦しくよどんだ、不吉な予感に満ちた部屋の空気の中に、ただ一つ灯火が音もなく燃えている。輝きのない、嫌に白っぽい光である。じっとそれを見ているうちに、ひどく遠方に、十里も二十里も彼方にあるもののように感じられてくる。寝ている真上の天井が、いつかの夢の時と同じように、徐々に下降を始める。ゆっくりと、しかし確実に、上からの圧迫は加わる。逃れようにも足一つ動かせない。傍らを見ると、黒い牛男が立っている。救いを求めても今度は手を伸べてくれない。黙って突っ立ったまま、にやりと笑う。絶望的な哀願をもう一度繰り返すと、急に憤ったような硬い表情に変わり、眉一つ動かさずに凝固と見下ろす。今や胸の真上に覆いかぶさってくる真っ黒な重みに、最後の悲鳴を上げた途端に、正気に返った。いつか夜に入ったと見え、暗い部屋の隅に白っぽい灯火が一つ灯っている。
今まで夢の中で見ていたのはやはりこの灯火だったのかもしれない。傍らを見上げるとこれまた夢の中とそっくりな授乳の顔が人間離れのした冷酷さをたたえて静かに見下ろしている。その顔はもはや人間ではなく真っ黒な原始の混沌に根を生やした一個のもののように思われる。宿尊は骨の髄まで凍る思いがした。己を殺そうとする一人の男に対する恐怖ではない、むしろ世界の厳しい悪意といったようなものへのへりくだった恐れに近い。もはや宣告までの怒りは運命的な畏怖感に圧倒されてしまった。今はこの男に歯向かおうとする気力も失せたのである。三日の後、炉の名大夫宿尊病は飢えて死んだ。今回の朗読はいかがでしたか？それではまた次回お楽しみに。